赤喉帽子インコは、オウムメインコ下に分類される鳥類。ドミニカ国固有種全長39から42センチメートル。全身は緑色。顔は、青い羽毛で覆われる。喉は、黄色い金属光沢がある赤い羽毛で覆われる。初列切り先端は、暗青色。外側から1から4枚目のジレツ切り基部は赤、黄色、青で、 外側から4枚目の自列風切り先端は青い。交際はオレンジ色。くちばしの色彩は開白色。光子の色彩は灰色。標高300から800メートルにある森林に生息する。中高生で夜間になると大木の木の絵に集まり休む。ペアもしくは5以下の小規模な群れを形成して生活するが、批判食期には大規模な群れを形成する。 食生は植物食で果実、種子、つぼみ、花、芽などを食べる。繁殖形態は卵生。2から6月に起動に1回に2個の卵を産む。各年繁殖すると考えられている。開発による生息地の破壊、食用やペット用の乱獲などにより生息数は激減している。さらにハリケーンによっても生息数が減少している。 生息地の一部はディアブロティン国立公園に指定されている。1980年から狩猟を行わないよう、啓蒙活動が進められている。1977年における生息数は350羽以上、1990年における生息数は350羽、1993年における生息数は500羽と推定されている。ありがとうございます。